ゆっくり霊夢だよ。ゆっくり魔理沙だぜ。ゆっくり解説モーニング娘。今回は2015年のお話になるよ。道重さんが卒業して、福村リーダー体制1年目なんだぜ。そうだね。2023年現在も福村リーダー体制だから、今に繋がる新生モーニング娘の幕開けだね。モーニング娘が天下を取ってた時期のメンバーは、全員卒業したので、本当に新生なんだぜ。では、早速、本編に行くよ。それでは今回も、ゆっくり見ていってね。さて、2015年の話になるんだけど、この年は取り上げる話題が少なかったんだよ。新生モーニング娘のスタートなのに？新生モーニング娘だからかもしれないけどね。新体制の確立を優先したのかな？では進めるね。2015年、一発目の話題は、2月10日に発表された、映画プリキュアオールスターズの、主題歌を歌うニュースだったよ。声も担当してなかったっけ？うん、飯窪春菜、石田歩美、小田桜の3人は、彼女たち自ら書いた妖精のキャラクターが、本編に登場し、声も担当してたよね。ちなみに曲タイトルは今ここからだったよね。この後、紹介する4月15日発売のトリプル A 面シングルの1曲だよ。12期のデビューシングルでもあったんだよね。では、このまま発売されたシングルに話を移すよ。4月15日に58枚目シングル。青春小僧が泣いている夕暮れは雨上がり今ここからリリース。オリコン週間ランキング2位だったよ。新生モーニング娘も順調な滑り出しなんだぜ。さっきも話題に出たけど、12期のデビューシングルであることや、映画プリキュアの主題歌であることなど、ファン内外に話題もあったけど、MV も話題に上がった曲なんだよ。というと、まず、青春小僧が泣いているは、通常のプロモーションエディット以外に、フジテレビ系列で放送されたザ・ビッグチャンスにて、モーニング娘。1:4 ミュージックビデオ監督オーディションがあって、そこで選ばれた渋江修平さんによって制作された、アナザーバージョンがあったよ。電車のホームや車内で撮影したような文かな。そうだね、CG だけど。なんか独特の世界観はあったけど、MV としての完成度は高かったんじゃないかな。全員、制服姿が新鮮だったね。当時、ほぼ全員が学生だった頃だけど、あまり制服を着ることはなかったからね。番組タイトルがザ・ビッグチャンスだけど、この渋江修平さんはその後チャンスを掴んだのかな。もともとテレビドラマの監督や演出をしてた人みたいなんだけど、この MV 制作の後もドラマ制作に関わりながらも、MV や CM の映像作りにも参加していったみたいだね。キング&プリンスの MV も制作してるから、この MV できっかけはつかめたんじゃないかな。それは良かったんだぜ。あと、MV 関連で別の話題もあって、この MV 制作期間中に、鈴木香音が人体断裂で、ダンスパフォーマンスに参加できなくなり、青春小僧が泣いていると夕暮れは雨上がりは、当時、ジュースジュースの宮本かりんが代役で参加してくれたよ。代役立てるの珍しくない？モーニング娘では後にも先にもこの曲だけだと思うよ。なぜなんだろう。おそらくだけど、宮本かりんがジュースジュースの意地悪しないで抱きしめてよの MV で、足の骨折が原因でダンスパフォーマンスに参加できなくなり、石田歩美が代役を務めてたので、その霊的な意味があったんじゃないかな。あ、そんなことあったね。ただ、せっかくかりんちゃんが参加してくれたのに、一部で炎上してしまったんだよね。理由は何？代役なんだけどかりんちゃんのソロシーンが多かったんだよね。一番とかではないんだけど、確かによくフォーカスされていたと思う。なるほど、言い方悪いけど、かりんちゃんに食われてしまった、メンバーがいたってことかな。まあそういうことになるね。確かに難しいところだな。霊夢はどう見てた？かりんちゃんが注目されたのは、シンプルに表現力が高かったんじゃないかと思う。アップフロントも MV 監督に代役だから控えめにとか、注文を出すとも思えないしね。なるほど、そんな忖度注文はつけない気がするんだぜ。監督にも失礼だしね。あと、代役を立てる立てないに関しては、フォーメーションダンスで人数を揃えたかった。というのもあると思うけど、霊夢的には懲罰的な意味もあったのではないかと考えているよ。懲罰とは？鈴木香音の怪我はライブ中とかではなく、レッスンの合間かなんかで、ふざけて側転とかしてた時になったらしい。あ、ラジオかなんかで聞いたことあるんだぜ。もしそれが本当なら懲罰の線もあるかと思うよ。学校の成績悪いと立ち位置を後ろになるとか、最悪、参加させてもらえなくなるとか聞いたことあるんだぜ。恋愛ハンターの MV で佐藤正樹のリップシーンがゼロなのは、学校の成績が悪かったからではないかと言われたよね。評価が難しいところだけど、ビジネスより教育を優先してるなら良いことだと思うんだぜ。まあ全て霊夢の考察だから事実はわからないけどね。
続いて8月19日に59枚目シングル、Oh My Wishes Cut My Heart 今すぐ飛び込む勇気をリリース。この曲もオリコン週間ランキング2位だったね。Oh My Wish は鈴木香音と工藤遥香がセンターだったんだぜ。あと、Oh My Wish は歌チームとダンスチームに分かれてたよね。スカットマイハートはこれぞ赤羽橋ファンクって感じで、今すぐ飛び込む勇気は初めての体制提供曲なんだぜ。対外的な話題はあまりなかったけど、ファンには嬉しい感じだったね。いろんな試みがあったんだぜ。そして、次が2015年最大のトピックになってしまうんじゃないかな。あれかな。10月28日に鞘師里保がブログで、2015年12月31日にてモーニング娘。を卒業することを発表。卒業理由としては、一人の人間として強く生きていくために経験しなければいけないことがあるのでは?と思うようになりました。ということで、卒業後は英語やダンスを学ぶために留学を検討とのことだったよ。これは驚いたんだぜ。霊夢は嫌な予感が当たって驚いた感じだったかな。霊夢は予想してたのか?予想ではなく予感かな。特に明確な理由はないけど、もしかしたら、嫌な予感みたいな感じだった。そう感じたのはなんか理由があったのかな。この年の7月に鞘師里保が体調不良で数日間休養したんだけど、この時の話題が、当時レギュラーアシスタントだった、MBS ヤングタウン土曜日にて出たんだよ。明石家さんまさんのラジオ番組なんだぜ。霊夢はリアルタイムで聞いていたんだけど、休養の理由が、疲れ果ててしまった感じ、初めて立ち上がれなくなった、立ち上がれないというより立ち上がりたくない、みたいな状態って説明してたんだよね。おっと、これは霊の症状じゃないのかな。そうだね、症状だけ見たらうつ病っぽい感じなんだよね。そういえば、ネットニュースにもなってたんだぜ。本人は後に否定してたけど、症状が症状だけにざわついたよね。エースのプレッシャーかな。確か、体型も急にぽっちゃりしてきたよね。どうなんだろうね。霊夢的にはそうではない気がするけどね。どちらかというと道重さゆみの卒業から始まる、目標の喪失による燃え尽き症候群的な感じかと。道重さゆみの卒業公演でも観客を魅了する、道重のパフォーマンスに嫉妬してたって言ってたんだぜ。あと、これは完全に推論なんだけど、モーニング娘。の目指す方向性が、他のメンバーと違ってたんじゃないかな。これは佐藤正樹が2015年前半あたりに、雑誌などで言っていたことなんだけど、これからのモーニング娘。について聞かれて、正樹はもうバラをくっつけることしか考えてない。道重さんが一本一本くれたバラは、12期も含めて一つになるためにくれたはずのバラなのに、今はまだ12期も正樹たちも一本ずつ手に持ってるだけで、さらって風に吹かれるまま、みたいな。まあちゃんらしく、少し難しいね。他のインタビューとかを見てまとめると、道重さゆみが、メンバー一人一人に花びらをくれた。花びらとは、モーニング娘。メンバーとしての個性とか武器みたいな感じだね。なるほど。みんなは、今それを磨き育ててる感じだと。一旦、ここのスキルアップに力を入れているということだね。でも、佐藤正樹はそれも大事だけど、その花びらを集めて、一つの花にしないといけない。要は、このスキルアップからグループスキルをビルドアップするか、逆にグループスキルを優先して、このスキルアップはその過程で行うって感じかな。そんな感じかな。佐藤正樹によると、同意見なのは鞘師だけだったらしい。まずはこよりグループって考えだね。まあわからなくはないんだよね。道重さゆみの卒業まで、一気に駆け抜けてきたので、少々立ち止まることになっても、今後のためにスキルを上げなきゃいけない。一般の会社でもそういう考えの人も多いよね。うん、決して間違いではないと思うんだよね。ただ、いつでも正解とは限らない。もう一つ佐藤正樹の発言なんだけど、道重さんがここまで作ってくれたものを、正樹たちがどんどん小さくしちゃってるなって、あの日のコンサートで例えるなら、道重さんがセンターステージまでステージを広げてくれたのに、ここまでモーニング娘。を連れてきてくれたのに、今はもうセンターステージまで行けない感じがすごくしてます。モーニング娘。ワンファイブになってからの失速感を言ってるのかな。多分ね、霊夢もほぼ同意見で、もしワンフォーの上を目指すなら、あの2015年は立ち止まるべきではなかった気がするよ。大人からの指示はなかったのかな。当時18歳でリーダーになった福ちゃんに背負わせるには重いよね。そりゃそうだよ、一種のビジネス戦略だからね。そういう意味ではつんくさんが、総合プロデューサーを辞めたのが影響してるね。ああ、そうかこの年からつんくさんいないんだ。こういった話は佐藤正樹からは聞けたけど、鞘師里保からはそこまでも具体的に聞けていないし、まあ性格的に言わない気もする。他人を自分に従わせるぐらいなら一人で頑張るタイプな気がするんだぜ。公式チャンネルの動画で自分の課題は、グループでいる意識、メンバー間で助け合うのが大事とは言ってたんだけどね。集団行動が得意ではないタイプには見えたけど、どうだったんだろう。さっきマリサも言ったように、楽
人を自分に従わせるぐらいなら一人で頑張る。だからソロになる選択をする。あたりが理由の一つにはあったような気がするんだよね。霊夢もそういうタイプだから。そっか、この時点ではモーニング娘。は卒業するけど、ハロープロジェクトには残るって発表だったもんね。そして卒業を発表した鞘師里保の、モーニング娘。における最後の単独コンサートが、12月8日武道館にて行われたよ。卒業発表から約40日後なのが、やはり普通じゃない感じなんだぜ。12月21日には、鞘師里保が単独ソロライブを東京ディファー有明ホールで開催したよ。怒涛のスケジュールなんだぜ。卒業まで時間が少ない分、内容を詰めてくれた感じだね。ソロライブは行きたかったんだぜ。そして12月29日に60枚目シングル、冷たい風と片思いエンドレススカイワン&オンリーをリリース。オリコン週間ランキング1位を獲得できたよ。エンドレススカイは最初聞いた時は、インパクトに欠けるなぁと思ったけど、武道館公演での鞘師里保の涙声で、一気に名曲になった気がするんだぜ。やはり、ツンク曲はライブで化けるんだよね。文字通り化けたんだぜ。そして12月31日、ハロープロジェクトの、カウントダウンコンサートに出演して、鞘師里保はモーニング娘。を卒業していったよ。ツンクさんはモーニング娘。の歴史を変えた3人のうちの一人として、鞘師里保を挙げ、ダンスという武器を持って歌もうまい、声質もいいというのは鞘師が最高到達点でした。というぐらい高評価だっただけに残念だったけど、鞘師里保が選んだ道だからね。ファンをついていくだけなんだぜ。以上が2015年の主な出来事だったよ。確かに世間一般向けの話題はなかったね。うん、とにかくこの年は、秋まですーっと時間が流れて、最後に鞘師里保の卒業という、爆弾が投下されたような年だったね。文字通り爆弾だったんだぜ。それでは今回は以上となるよ。よかったら次回も、ゆっくりしていってね。